だいて。ご乗車ありがとうございました。お降りの際は足元にご注意ください。松島です。ネギいっぱいね。一緒ですよ。それはまた違う。今鹿児島県の百名山霧島山の、最高峰唐国岳に登りたいと思います。その影響で、ひどい硫黄臭いじゃなくて硫化水素臭いですね。硫黄山火口展望所。こんにちは。一人ですか？そうですね。すげえ。いやいや。強いね。てっぺん遠くでしたよ。あ、やっぱりそうですか。ごいよ。大変ですかね。突き飛ばされるよ。あ、本当ですか。あーってせ
ちょっと醤油。卵卵美味しそうだぞ。ここここ？ツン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 ？切ろうか？あいで置いて。普通のやつは熱気さあ